ウィスコチャガです。今回はですね、ダイナマイクって実はめちゃくちゃ強いマップがあるんですよ。ここフィールドゴールド、フィールドゴールドなんですよ。ここね、あのダイナ無双できちゃうんで、でどんな感じでやったらいいのかね、検証していこうかなと思います。さあまずね、そのダイナの強さに気づいたのはこの瞬間なんですよ。でここでまずね、ニタを見ると見せかけてこの B をしばいてウルトでバンってやって、でここから一気に逆襲していくわけですよ。まあここまででもなんかスーパープレイなんじゃないかなと思うんですが、でここガジェット置いてからのここでウルトしばいてからのこれなんですよ。強っ。はい、まずねちょっとダイナマイクの使い方から説明していこうと思うんですけど、まあできるかわからんけど、その手前と奥に投げるっていうね、この逃げ場をなくす戦法なんですけど、まあ今敵近づいてきたじゃないですか。でそこに近く投げたら後ろ行くんですよね。で後ろ行って絶対後ろ行くから、その手前に走り続けたらその手前の球が当たって、で奥に逃げたら奥の球が当たるっていう、この絶対に当たっちゃうこのダイナマイクさばき、これができたら最強なんですけど、であとねゴキブリホイホイ戦法っていうのがあるんですよ。例えば今ボール真ん中あるじゃないですか。で絶対敵取りに来るじゃないですか。でそこにウルトぶん投げたら、例えば今ゴール絶対行くんで、まあそれ当たるわなとこんな感じです。まあ餌、例えばお腹空いてる時にご飯置いといたら食うじゃないですか、みたいなもんです。だからゴキブリホイホイ戦法なんですよ来週これ強くね、ダイナマイク。最近気づいたんですよ、こいつ実は最強キャラなんじゃないか説あるんですよね。その教祖ガジュマルっていう人に、もうダイナマイクの大先輩みたいな人がいるんですよね実は。でその人にちょっとダイナマイク教えてもらったら、えげつないぐらい上手くなっちゃったんですよね。そうそう、とりあえずここ絶対来るんで、ここは投げて、でこれ奥あえてね、このブルを見てると見せかけてジェシーをしばけばな、大体当たるんで、まあ、ウルトってこの対面してる以外の人に投げるんですよ、まあ、そしたら基本当たるんで、まあ、こんな感じで、まあ、俺は死んでもいいから決めてこいあとは頼んだっていう感じでやったら、まあ大体決まるんで、まあまあダイナ強いと、まあ、こいつ実は強いんですよなんでまあでもこのマップが強いだけであって、他のマップはそんな強くないんですけど、まあ強いとこは強い。やば、いやマジか。なんやろ、もうちょっと修正あってもいいと思うんですよね。この体力ちょっと4400とかにしてほしいな。個人的に低すぎるんですよねダイナマイク。まあしゃあないんですけど、まあここでタレットもちゃんと破壊できると、これ弱点なくね。でこれ来るけど、まあやるやん。まあまあどっちか当たるんですよ絶対。避けようと思ったら、このなんでなんでなん、ちょっと待って、これなんなん、ダイナが悪いん、なんで怒ってんの、俺が悪いんこれ、わからんて。とりあえず、いやもうそれは無理や、それは無理や、それは無理やろ、なんで生きてんねん。でここちょっととりあえずこのビビを殴ると見せかけての、ブルをしばいて、でこっちよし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 、いいんじゃないの、これ倒して、あれ倒してない、いや生きてる生きてる、オッケーオッケー、まあまあまあこんな感じで、まあ、ダイナほど無双できるキャラおらんのですよ。あはい、これ壁も壊せると、これ弱点なくねマジで。ほら、まあまあそれは MVP でしょうわなと。でゴツゴツ使えるマップほんとないんですよね。まあ C って言うなら制圧、今の制圧ぐらいしか使えない。投げ3は無理、いやそりゃ無理やって。はい、まあしゃあない、このマップあんま使えんけど、まあ、最強説立証しようとしてるなら、その弱いマップでも強いことが証明されるべきなんで、とりあえずここは、まあ、サンディちょっと強いな、これどうしよう、まあ一旦逃げて、でティックはダイナの解放感なんで、とりあえず手前奥戦法で、まあまあ当たらんかった、これ絶対来るっすね、絶対来るんで手前奥戦法が効く。待って待って待って、終わったくせ、あなんとかなった、危ない危ない、ちょちょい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 、一旦逃げて一旦逃げて、いやこれちょっと厄介っすねティック、いけんって、そこそれより先いけんって。まあまあでも前線押してるんで、でお前ほんと帰れ、土に帰れ、うわマジで撃ったじゃんあいつあいつやってくれんね、あのティックマジでいるさん、避けたなおい。このダイナマイクのウルトをね外しちゃうと、もう次のウルトまで長いんですよね。よしよしよし来た、あこれマジでぶつける、
あいつに100ぶつける。なんでとりあえず、まあ、ここは一回どうしよう。さあウルトと通常間違えたってお前のせいやろ。どうせあいつ絶対しばく。でとりあえずここにガジェット打って、まあ、ウルトとガジェット同じ使い方でこの対面してる敵じゃ煽るなおい、あの対面してない方の敵を当てるんですよ。もう解説した途端一個もたらもうあっぷね、マジで。あのティック俺に喧嘩売りすぎちゃう。とりあえず手前奥戦法、いやもうなんかダイナマイク解説せずに心から楽しみたいんやけど、もう実況者じゃなくなっちゃう。さあこの手前奥戦法と、まああのゴキブリホイホイはここで通じるのかと思うんですけど、まあ多分ねいけると思うんですよね。まああの戦略としてはこの例えばここにあのキューブを落としといてウルト構えたままっていうやつもあるんですけど、まあそれちょっとねやらしすぎるということで不評なんですよね。うん、だいぶダイナマイクが嫌われる原因の一つになっちゃうんで、まあそれはダイナマイクのためにしないでおこうかなと今回は。さすがにいやーちょこのマップ悪くね、ここ。いやいくシッシー確定演出やん。よしよし、これ逃げ切ってでウルト溜まったらダイナマイクって勝ちなんですよね。で手前奥、はいこれなんすよ。もうこれがね、強いわけなんですよダイナマイクって。で今ガジェットも3つあると、でスタパも残ってると、もう負ける気がせん。さあこっからどうしよう。敵いないっすね。まあまあとりあえず落ち着いたらなんとかなるんで。でこれねちょっとどうせブルとか、まあシェリーいたんで、さっきのキルログにシェリーいたんで、まあとりあえずこの辺煽っといて、まあこの辺いるでしょと。おお待って、なんておんねん。あっぷね、マジでなんておんねん。え、怖やっぱ索敵大事、索敵大事。あ、危ない、ちょっと待って、集中、やばい、集中。いや、ちょ待ってどうすればいい、俺はどうすればいい。一旦回復ね。あ、危ない。え、なんでおんの、気づかんってそれは。さっきのシェリエ、あい、さっきの恩返、ちょ違うやつ。1? まあむずい。こいつむずいっすね。シンプルに今使い方はむずいんですけど、まあまあいろいろ練習していけばね結構強いキャラになっていくんで、まあ、壁も壊せると。で確定演出、確定シュートもできるんでね、皆さんぜひねダイナマイク試してみてはいかがでしょうか。